こんにちは、ジョージです。本日は以前に紹介した海外向けの eSIM セイリーを実際に台湾まで行って通信品質を検証してきたので紹介します。検証場所は台湾人気の観光スポット、空港や駅、ホテルでも測定しているのでリアルなセイリーの品質がわかります。さらに今回は海外旅行で遭遇する通信トラブルについても深掘りして解説していきたいと思います。このチャンネル限定の割引クーポンもあるので、ぜひ最後まで見ていってください。それでは行きましょう。はい。それでは海外向け eSIM セイリーの台湾での通信品質を解説していきます。セイリーの使い方や特徴を詳しく知りたい方は完全マニュアル動画をアップしていますのでそちらを確認してください。まず先に海外旅行時に困る通信、スマホの悩みを9つ見ていきましょう。1つ目、Wi-Fi が見つからない、繋がらない。速度もそうですが、セキュリティ面でも怖いですよね。2つ目、海外ローミング料金が高額になる。設定を間違えるとこういうケースも起こってしまいます。3つ目、SIM カードの入れ替えが不安、やり方がわからない。そうなんですよね。慣れない海外で慣れないことをするのはストレスを感じちゃいますよね。4つ目、eSIM の使い方がわからない、対応していないスマホを使っている。最近では SIM フリーが基本になっているので減りましたが、苦手な人には分かりづらいですよね。5つ目、Google マップや翻訳アプリがオフラインで使えない。意外に知らない Google マップをオフラインで使う方法はあります。6つ目、充電がすぐ切れる。充電ができない。これはスマホに限らずスマートウォッチでもパソコンでもバッテリー切れは死活問題ですよね。7つ目、SNS に投稿ができない。速度制限がかかる。これは通信品質に直結している問題。だから海外旅行での通信サービス選びは超重要。8つ目、スマホを紛失、盗難されてしまう。スマホや貴重品を盗難されないように気をつけるのはもちろんですが、もしもに備えて対策を打ちましょう。9つ目、LINE が使えない。SMS 認証が受け取れない。海外で電話番号を使うためにはどうすればいいのか、事前に知っておく必要があります。そんな海外旅行時に困る通信、スマホの悩み9つを見てきましたが、海外旅行時の通信サービスとしては主に4つが挙げられます。1つ目、レンタル Wi-Fi。2つ目、現地空港 SIM。3つ目、キャリア。4つ目、セイリーなどの eSIM。まず1つ目のレンタル Wi-Fi ですが、メリット、デメリットを見てみましょう。メリットとしては複数人で使えることが大きなメリットです。デメリットは電波を拾うために呼気の近くで行動しないと使えない。他にも Wi-Fi の呼気をなくしてしまうリスクもあります。2つ目の現地空港SIMのメリット、デメリットもこんな感じ。メリットは電話番号が付与されるプランがある。デメリットは深夜便だとカウンターがそもそも開いていない。他にも SIM フリーじゃないと使えないなどがあります。3つ目のキャリアに関してもメリット、デメリットはこんな感じ。メリットは手軽さ、そして無料枠がある場合がある。デメリットは容量が少ない、期間の縛りがある、現地でのサポートが不安などがあります。そして海外向け eSIM のセイリーのメリット、デメリットはこんな感じとなっています。メリットは手軽で安い、そしてスムーズ、呼気などの紛失リスクもありません。デメリットは電話番号がない、為替の影響を受ける、SIM フリーで eSIM 対応のスマートフォンじゃないと使えない。という感じでまとめると、それぞれの通信サービスに強みと弱みがありますが、海外旅行に30回以上行ってる僕の経験としては、通信サービスを利用する理由として、もちろん旅行を快適に過ごすためというものがありますが、一番優先して考えたいのは、トラブルに遭遇した時のために通信サービスをしっかり選ぶということが重要になります。台湾は治安などの面で初心者にもハードルが低いとされる国ですが、海外ということに変わりはありません。だから大小問わずトラブルに遭遇した時に連絡や翻訳、場所がわかるようにするなど、理想は一人一人が通信できるサービスを持つということが大事です。この前提で考えると、レンタル Wi-Fi はおすすめできません。では、海外旅行初心者の方におすすめできる通信サービスは残りの3つのうちどれなのか。現地空港 SIM の強みは電話番号があること、そして無制限プランもある場合があります。今回は台湾の例でお話ししますが、台湾の空港 SIM は現地の電話番号、そしてデータも無制限プランがあります。要は何ギガをいくらというものではなくて、日数で選ぶことが基本です。
なのでトラブル時に現地で現地の連絡先、例えばホテルとか警察などにかける場合には重宝します。しかし通話料金は無制限ではないため、例えば日本に電話をかける場合は長時間話すことはできません。そのことを考えると、トラブル時に電話番号があっても慣れない海外、言語の壁などがあり、日本にいる時ほど活躍しないことが多いです。結局はホテルに帰ってフロントに相談をしたり、電話を貸してもらうなどして保険会社やクレジットカードのサポートに連絡することになります。次にキャリアはどうでしょうか。日本のキャリアでは楽天モバイルが 2GB の海外利用枠がありますし、アハモは月 30GB の契約容量の中で海外でも利用できるようになっています。通信品質も楽天モバイルを台湾で使う場合、中華電信とファーイーストンの電波を使います。そして電話番号という点では、海外で日本の電話番号を使うことができます。しかしその場合は通話料が高額になりますので、楽天モバイルの場合、楽天リンクというアプリを使えば海外から日本へ電話をかけた場合も無料で通話が可能です。ただし海外旅行では自分自身の経験で行っても、観光に出かければ1日 1GB 程度は利用するはずです。となると2泊3日の旅行では楽天モバイルの無料枠である 2GB では足りず、データ容量を追加する場合は 1GB あたり500円で追加することになります。追加はアプリからすることができるので簡単で、1日 1GB 計算で2泊3日であれば楽天リンクで電話もかけられて、かかる費用が500円となり、海外旅行に最適な通信サービスはキャリアだとも言えます。今なら実質1年間無料で使えるキャンペーンもやっているので、詳しくはブログを概要欄に貼っておきますので、そちらを確認してください。ただし楽天モバイルは使える国が70カ国程度となっており、行きたい国とリンクしないこともありますし、今までの話はあくまでも海外利用時の話なので、日本国内で楽天モバイルを使いたいかどうかは別の話です。つまり楽天モバイルだと日本での利用も合わせて考える必要があり、現在は別のキャリアの方にはおすすめしづらいというのも事実です。では海外旅行向けの eSIM、セイリーはどうでしょうか。まずは先ほどの日本でどのキャリアを使っているかは全く関係しませんので、全ての人が対象になります。しかし全てのスマホにも対応できるかといえばそうではありません。SIM フリーでかつ eSIM が使えるスマホでないといけません。どちらもここ1年くらいで発売されたスマホは対応していることが多いんですけど、対応していない場合、SIM ロックを解除する。eSIM の場合は eSIM 対応のスマホに買い替える必要がありますので、ここが最大のハードルになります。その部分に問題がなければ、セイリーは海外旅行に最適な通信サービスになります。手軽さの面では、初めて利用する場合のみアプリを入れたり、アカウントを作ったりする作業は発生しますが、全て日本国内で日本語で好きなタイミングでできるので簡単です。2回目以降の利用は、日本の空港で飛行機に乗る前にデータプランをサクッと購入するだけなので、わずか 1,2 分で完了します。現地に到着してからも機内モードをオフにするだけで電波を拾うので、現地空港 SIM のように販売カウンターで並んだり手続きする必要もありません。通信品質も紹介した他のサービスより安定しています。理由としては、旅行先の数ある電波の中で一番強い電波に自動で切り替えてくれますので、観光地が山の中であったり建物の中でも快適に通信を行うことが可能です。また紛失リスクについても、空港 SIM では昔はありがちだった日本の SIM カードを厚紙にテープで貼って返してくれるんですけど、その SIM カードを旅行中になくしてしまい、帰国後日本で使っている SIM を再発行する羽目になったり、そういったことが僕自身ありました。 eSIM は SIM カードを紛失する心配がありません。サポートについては、現地空港 SIM は言語の壁もあり、基本空港カウンターを離れるとサポートはありません。キャリアに関してもサポートの連絡先を事前にメモするか電話帳に入れておくことをお勧めしますが、すぐに繋がらないことも多いです。セイリーもチャットサポートになるのですぐに回答はありませんが、セイリーがうまく使えないなどして現地で使用しなかった場合は全額返金、もしくはセイリー内で使えるクレジットとして返金してくれます。価格面で見ても空港 SIM とセイリーでは大きな差はなく、台湾で言えば2泊3日で1日 1GB を使用する場合では約1300円から1400円といった感じで1日あたり500円以内になります。セイリーの場合はこのチャンネル限定のクーポンを使えば初回 15% オフになりますので、空港 SIM よりお得に使えるのもメリットです。
ということで、海外旅行でおすすめの通信サービスは自信を持って eSIM をおすすめします。その eSIM のセイリーが実際に現地でどのくらい安定して通信が行えるかを検証してきました。計測した場所はホテル、空港や観光スポットなど旅行時に必ず通る場所。しかも台湾の人気のスポットも漏れなく計測してきました。結果から言うと、平均の下り速度は 227.44Mbps、上りの速度は 122.56Mbps でした。ちなみに日本に帰国して京都駅周辺で計測した結果はこんな感じで、余裕で台湾にいた時の方が通信環境が良かったことになります。先にスマホの通信速度ってどれくらい必要なのかをお伝えしておきますが、一覧表をまずは見てください。メッセージのやり取りで 3Mbps 程度、動画を見る場合は下り5から 20Mbps 程度、オンラインゲームをする場合は下りも上りも 30Mbps 以上が必要になります。海外で容量制限がある中でオンラインゲームをする人はなかなかいないと思いますが、セイリーの通信速度はオンラインゲームまでできる十分すぎる通信速度だと言えます。実際に台湾の玄関口、台湾桃園国際空港に着いた時も到着のスムーズさは完璧で、飛行機の機内で今から全ての通信機器をご使用になれますのアナウンスと同時に接続することが可能です。よく見る光景としては、入国審査に並んでいる時に空港 Wi-Fi を探して接続している人が結構います。ただ、無料の Wi-Fi は速度とセキュリティの面でおすすめができません。そういったリスクを回避する意味でもセイリーの利用価値は高いです。次に台北駅でも快適に使用できました。台北駅ではレンタル Wi-Fi だと行動範囲が電波の届く範囲にいなければいけないので、セイリーや現地 SIM だと自由に行動ができます。台北駅は2階に飲食店街、1階はお土産やコンビニ、ファーストフード店があり、地下に行くと地下街があったりと見どころも多いので、一人一人に通信サービスを持つことをお勧めします。次に観光地で見ていきましょう。今回は台北のツアーと台中のツアーに参加してきました。一つ目は野柳地質公園です。茶色い地質と地平線が見れる自然スポットです。クイーンズヘッドが有名です。注意点としては日差しを遮る場所が少ないので、夏日には日焼け止めと日傘などが必須です。通信速度も爆速でした。次は人気ナンバーワンのスポット、9分です。まず人でごった返していますので、迷子やスリに十分に注意してください。また混雑エリアだと通信速度が心配ですが、十分な速度が出ていました。千と千尋の神隠しのモデルになったと噂されているアーチャ寮でお茶もしました。館内では店員さんがお茶の入れ方、飲み方を日本語で説明してくれます。9分は他にも台湾茶を販売するお店とか、タロイモのスイーツが食べられるお店があります。次は10分です。こちらはランタンに願いを書いて飛ばせる人気の観光スポットです。平日にもかかわらず観光客で賑わっていました。通信速度は全く問題なし。ランタンには8色の色があり、1つずつ願い事が変わります。僕は強欲に8色全部を選びました。そして一人ぼっちで空へ飛ばしてきました。線路沿いで飛ばすので1時間に2本電車が通るのも楽しいですし、いってらっしゃい。エリアとしては狭いですが、ピーナッツを砕いたものを包んだアイスもおすすめです。次は台中ツアーです。インスタ映えスポットとして有名な最高謙遜は平屋の壁にカラフルな絵が描かれたスポットです。中には十二支を描いたものもあり、自分の干支の前で願い事をするといいそうです。また敷地内にはトランペットを吹くおじいさんなどがいて、とても落ち着いた雰囲気で良かったです。次は台中の目玉、宮原眼科です。日本統治時代の建物に今は日の出というお菓子屋さんが入っています。館内はハリーポッター風のインテリアで、お菓子も本格的なものが多いです。パッケージも台湾風で可愛いものが多く、台湾名物パイナップルケーキもあります。さらに建物の隣には有名なアイスクリーム屋があって、日本語のメニューもありますし、フルトッピングするとこんな感じのボリュームになります。一人で美味しくいただきました。次に神戸湿地です。約1500ヘクタールという広大な湿地は圧巻で、地平線と夕日を眺められるスポットです。また桟橋で湿地内を進んでいけますし、天気のいい日は湿地に裸足で入ることもできます。湿地内にはカニとかハゼが生息しており、自然に触れ合える子連れにもおすすめのスポットです。
もちろん通信速度はこれだけ開けた場所なので爆速でした。次はグルメです。台北駅周辺の朝ごはんならここです。入り口はこんな感じで、持ち帰りなら左側矢印の Y 体に並び、店内で食べる場合はそのまま店内に入っていき、座るテーブルを確保します。基本相席にはなりますが、店員がメニューを持ってきてくれますし、決めたらお金を払います。この日食べたのは人気のシャオビンヨーティアオとシェントゥージャンです。シャオビンはパンに油揚げを挟んだ感じで油の甘みがあって腹持ちがいい食べ物です。シェントゥージャンは豆乳の温スープで酸味のある癖になるスープです。台湾人は朝食に時間をかけたくないため手軽に食べられる朝ごはんが多いです。次に草月食品社です。ミシュランビブグルマンを7年連続で取っているお店です。店内も綺麗で日本語メニューがあり、これはアサリと豚肉の塊、そこにキャベツが入ったスープです。これは台湾風おこわ。こっちは茹で牡蠣と甘いタレをもやしの上に乗せたものです。どれも美味しいのでおすすめです。ただしゴールデンタイムや土日だと並ぶことになるので注意が必要です。通信速度は問題ありませんでした。次にこのお店です。こちらは台中ツアーで立ち寄ったショッピングモールの近くで探したお店。台湾のソウルフードルーローハンと龍のヒゲという野菜のごま和えを食べました。安くて美味しくて、ルーローハンは日本人好みの味で八角などは感じませんでした。かなりおすすめです。通信速度は上りが 0.88Mbps と弱かったです。次に夜市です。台北で有名な夜市といえば、昔はシーリン夜市だったんですが、コロナ禍以降はこっちのニンシャイエシーをおすすめします。理由は台湾の人も利用するので価格も安く、歩行者天国になっているので買い物もしやすい。そしてアクセスもいい点です。台湾ならではの食べ物もありますし、スイーツもありますので、食い倒れるのにぴったりな夜市です。このさつまいもボールは安くて美味しいのでおすすめです。通信速度は混雑エリアなのに爆速でした。次は台湾マッサージ。台湾の日本人エリアである中山にあるお店。台湾に20回以上行ってる僕がマッサージで決めていることは、マッサージは足だけでいいということです。肩や頭はマッサージ師が外れだった時にダメージが大きすぎるので、足なら多少マッサージが痛くても血行は良くなり疲れも取れやすいです。今回行ったお店では足つぼを刺激するタイプではなく、リラクゼーション系の気持ちいいタイプだったので最高でした。価格も現金割引があって、足だけなら500元、日本円だと30分2300円くらいでした。オーナーは流暢な日本語で説明してくれるので安心して入れます。通信速度は台湾の中では比較的遅めではありましたが、十分な速度でした。残りは今回泊まったホテルです。ホテルでは部屋の広さや清潔かどうかも重要ですが、Wi-Fi の強さが一番重要です。ホテルの Wi-Fi が使い物にならないと、1日 1GB で計算していた通信容量も見直さなければいけません。1泊目のホテルはビジネス向けの高級感あるホテルでした。ウォシュレット、バスタブ、お風呂にテレビなど充実した設備で朝食も普通に美味しかったです。肝心のホテルの Wi-Fi はオンラインゲームは不安定になるかもしれませんが、それ以外なら問題ないレベルで安心しました。セイリーの速度は相変わらず爆速です。2個目のホテルはシングル向けの部屋に泊まりました。先ほどのホテルから距離は近く、日本人の宿泊者が多かったです。フロントも日本語 OK でした。部屋は独居房みたいですが、清潔で快適でした。仕事は AR ゴーグルで小スペースでやるので、部屋が狭くても全く問題はありませんでした。ホテルのそばには遅い時間までやっているスーパーがあるので、毎日夜食は台湾カップ麺で最高に幸せな時間でした。ホテルの Wi-Fi は1つ目のホテルより速度が速く、これならオンラインゲームも可能だと思います。という感じで台湾の台北、台中とツアーで回り、実際に現地で通信速度を計測してきましたが、快適という言葉以上に安心感もあり、日本国内と同じ使い方ができました。LINE で家族や同行者に連絡はもちろん、SNS に写真を上げることや、マップでルートを検索、翻訳や調べ物をしたりなど、通信サービスがしっかりしていないと、海外旅行の楽しさは半減してしまいます。今回紹介したセイリーの使い方は別の動画で完全マニュアルをアップしていますので、そちらも合わせてみてください。また、初回のみ 15% オフになるクーポンコードは概要欄にあります。そしてセイリーでは不定期ですが、容量がアップするキャンペーンもありますので、ぜひ海外向け eSIM、セイリーを使ってみてください。はい。ということで本日も動画のご視聴ありがとうございます。本日の動画が良ければチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。
また、ジョージガジェットというガジェットと人生楽しむためのブログマガジンやってます。概要欄からチェックお願いします。X のフォローもよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあねー。